すべてを闇の名のもとに覆い尽くし、誰も虐げられない世界を作ることだ。戦いがあってもいい。争いがあってもいい。平和ではないのか。平和など意味がない。しかし、理不尽な虐げは違う。その理想、私にも手伝わせてくれ。そうだな。一方的な力による蹂躙などは許さんさ。ああ、私は、闇の軍勢に、参加する。皆はつい、魔物と一緒にいた。ただそれだけで人が人を殺す世界にレディンは絶望し、ボーゼルへの協力を申し出る。闇の軍勢の将となったレディンが敵として見せ
レディ、敵が来たぞ。ああ、見えている。戦えるのか？愚問だ。お前が総司令官だ。私は闇の長ではある。分かったわ。我こそは闇の王子。我が命に従い、その姿を現せ。殺しますよ。我が命に従い、その姿を現せ。ボーゼル様に従います。かの者に力を。私は闇の軍勢の将。かの者の剣となれ。おい、どういうことだ？闇に洗脳されて王子と戦わなくて。くそ、多少の傷は仕方ない。王子！ナームか、今すぐ兵を引く。どうしてです？私が闇の将となったからだ。戦うって。ああ、私は操られているわけでは。もちろんだ。おい、ディゴス陛下の時のことを思い出せ。本人にそうね。どうして王子が闇。王子。厄介なことになってるね。王子を助け出さないとな。守る盾となる。貴様か、ナギャ。レディンまで洗脳されとは。洗脳などして。そんなはずがあるか。それができればいいです。
風よ吹き荒れよ。荒ぶる陶器の舞吹雪。我々の邪魔をする者